タイヤの本当の役割。はい、どうもニヤニーです。本日は爆上げ戦隊ブンブンジャーの方のニヤニーのワットをやっていきたいと思います。本日はこちらの動画に寄せられたコメントの中から何個かピックアップしておりますので、最後までね楽しんでいっていただければなと思います。それでは早速やっていきましょう。チャンネル登録すれま。ヒロさんからのコメント。もしレースバトルみたいなの始まるとしたら、楽しみすぎてめっちゃワクワクする。ミラが運転して、それに対してのタイヤの指示やサポート、シャーシローの敵の情報の提供、現場の部品の調達、ジョーの何だろう取締力わからんけど、そうやってチームとしてカーレースに臨むの、カーズ好きの自分としては超楽しみ。そのグランプリをやっていくうちに、稲妻イレブン GO のフィフスセクターみたいな主催の黒幕とかが出てくるのありそう。なんか僕はちょっとね、カーズのことを全然知らないんですけれども、カーズはなんかねそういう話なんですね。だからそういう展開もね、まあありなのかなとも思ったりもするし、まあこのねスーパー戦隊って、これまではやっぱり5人5、6人で揃って敵と戦って倒していくみたいなお話だったとは思うんですけれども、まあレースバトルみたいな形で、まあ結局ねみんな力を合わせて敵というか、まあ相手に勝つみたいな形で言うと、まあ同じなので、まあこういった形の新しいスーパー戦隊のまあ戦い方っていうのをね見せてくれる展開があってもいいかもしれないですよね。なので結構ねこのコメント見てて、僕はあの前回の動画ではこうねレースバトル的なはさすがにないんじゃないかなみたいなね話はしたと思うんですけれども、このコメント見るとまあちょっとありなんじゃないかなとも思ったんですよね。いやこれちょっと面白いですよね。はい、ではね次のコメントいきましょう。桜森子さんからのコメント。 BBG はどんな参加条件があるのでしょうか。タイヤが仲間を探していたのを考えれば、普通のレースではないことは想像できます。ただのレースならミラの運転能力があれば十分なので、情報屋や調達屋なんていらないですし、ましてや警察屋なんて意味がない。BBG がそれほど過酷なのか、もしくは予選が難題なのか思ったのですが、 BBG なんて宇宙規模のレースがあるのなら、ブンブンジャーは普通に宇宙人がいる世界ですが、ブンブンは変装したり、走り屋が攻めてきても戦えるのはブンブンジャーくらい。宇宙人との交流って普段は全然ないのでしょうか。とはいえ ISA が存在している以上、他の宇宙人には注意はしているはず。でも ISA 自体は戦おうとしていない。タイヤがいなかったら積んでいたわけで、その際は ISA の部隊が出動していたのか、もしくはブンブンジャーの存在は予想外で、 ISA の上層部と走り屋はもしかしてと、特撮組織あるあるを深読みしそうです。いやー毎度ながらこのね森子さんの考察というか、まあコメント面白いですよね。まあスーパー戦隊あるあるというか、まあ特撮あるある、まあ日朝あるあるなのかもしれないんですけれども、最初に出てくる組織ってやっぱりね、ここ最近の作品とかも見てても怪しさはありますよね。なのでね、このブンブンジャーで言うと ISA がちょっと怪しい組織で、まあ調べさんは僕の中ではね6人目の戦士になるんじゃないかなというふうに思ってるので、それを知らずに真面目に働いている人っていう線であってほしいなとは思うんですよね。なのでこのね、まあ森子さんが書いてくれていたように、 ISA っていう組織はまあ戦う術が今のところなさそうじゃないですか。で今後もしかするとね、タイヤの技術を借りて、まあ新しいシステムを作って、まあそういう組織を作っていく、戦える組織を作っていくみたいな展開はありそうなんですが、現状ね、言ってくれたように戦う術がないのに組織があるというのはちょっと気持ち悪さはありますよね。なので、ね、そういった形で ISA という組織はちょっとね走り屋とつながってるというか、まあ走り屋の誰かが運営しているみたいなこともありそうでなさそうでありそうですよね。いやー面白いな。ではね次のコメントいきましょう。初めてのピックアップかな、この白崎水さんでよろしいですかね。タイヤの目的は BBG だけではないような気がします。BBG に出場するための情報集め、カスタムするための部品調達、運転センスがいいまではわかるのですが、どうもその中に警察やというのが腑に落ちません。ジョーはもともとブンブンジャーは僕が守ると言って仲間になっています。目的が真逆なのは明白です。それに鍵ジョーがなければエンジンを動かすことも止めることもできません。なので耳慣れない警察やという役割を与えられたジョーを仲間にしたことが鍵なのではないでしょうか。
いや結構ねコメントをいろいろ見てる中でこういった形でね書いてくれてる方が多かったんですけれども、こうやって調達屋であったり情報屋運転屋っていうのがこういうレースをする中ではすごく重要になってくるよね。なのでね、先ほどのコメントみたいな形で、バトルレースバトルみたいな感じになるんじゃないかなって考えてる方も、ね、非常に多いんですけれども、そうなった時にジョーの警察屋がちょっとね考察の邪魔をするんですよね。なので逆にこれはゆくゆくこの警察屋っていうのがこうじわじわ聞いてきて、最終的にはなるほどそういう意味で警察屋やったんかっていうね、ちょっとね面食らうところもね出てくるんじゃないかなとも思うので、まあそうやってね面食らっちゃう前にこう警察屋というのはねこういうことでつけられたんじゃないかなっていうね考察とかもできればいいなというふうに思うんですけれども、今のところはちょっとね難しいですよね。なのでこのジョーなぜ警察屋なのかというのがね、今後課題になってくるんじゃないかなというふうに思います。はい、ではね次のコメントいきましょう。ババロアさんからのコメント。本編開始以前大会の時に何かしら事故が起きて効果不効果タイヤだけが生き残ったものの、運営側はそれを隠蔽したため不名誉ながらも大金持ちになったりして、仲間たちと実力発揮で真剣勝負できなかった悲しみと悔しさから自分で積み重ねてきた本当の実力を発揮するために BBG 出場を考えているのかな。豊かな才能を持つ優等生な普通の青年が何かしらの事故に巻き込まれて大金持ちになってしまった感じ。そうですよね、このタイヤがなぜこうね若くしてこんなに大金をゲットできたのかっていうのも気になるところですよね。まあそういった形でね、何かこう隠蔽によりこう裏金としてね大金を渡されて今に至るみたいなんて、まあなくもなさそうじゃないですか。まあなんかのドラマとかでもこういう展開ってありそうじゃないですか。例えばなんかこうね政治絡みの何かこう作品とかで、まあ、これねお金あげるから黙っといてねとか、まあ、世には出さないねでこれで解決しましょうで大金ドーンみたいなありそうじゃないですか。なのでそういった形で、まあ、大金をゲットして、まあ、今に至って、まあ、そのお金をもとにこう研究したりとか開発したりしてBBG に出場して、まあ、自分が成し得なかったことをそこでやりたいみたいな展開はまあ確かにちょっとねありそうな感じはしますよね。いやでもこのね BBG ってやっぱりこう新しいワードでもありますし、こう考察のしがいがすごくあるなというふうに思いますし、やっぱりねこのタイヤがなぜこんなに若くして成功を収めているのか、大金を得られているのかっていうところもね、これはね今後かなり重要になってくるポイントなんじゃないかなと思いますよね。はい、ではね次のコメントいきましょう。今日最後のコメントです。目玉焼きさんからのコメント。個人的にずっと違和感があったのはタイヤがなぜミラを運転屋に任命したのでしょう。タイヤは届け屋の仕事をすることも基本は運転担当ですし、 BBG 出場が夢ならなおさらタイヤが運転屋になりそうなもの、なぜわざわざチームに自分と役割が被るような人間を入れたのでしょうか。これはねほんまに確かにしかないんですよね。まあ、タイヤがね運転して BBG に出場して、まあ、活躍がしたいっていう風に思わせといて、実はタイヤは別にこうね BBG には出場したいけども、それは自分がこうねプレイヤーとして出たいってわけではないんじゃないかなっていうのがねここでちょっと考えられるんかなとは思います。例えばそのねチームでいう、まあ、監督的なやつってこういうレースとかにはあるんですかね。まああるか、まあ、あるでしょう。そういう作戦を考える人であったりとかっていうのがいるとは思うんで、まあ、そういった形で、まあ、監督的なポジションであったりとか、まあ、エンジニアでいうと、まあ、あの情報屋であったりとか調達屋のね、シャーシロであったりとか、現場が担当するんじゃないかなというふうに思うので、まあ、そういった面から言うとやっぱりこのタイヤはシャーシロから得た情報をもとにいろいろ考えて、その情報を整理した状態で、運転屋であるミラに渡す、まあ、届け屋ですよね。これもエトラなので、もしかするとタイヤはプレイヤーとしての出場を狙っているのではなくて、チームとして出場して自分はその中で監督的なポジションでこう回していきたいというふうに考えているのかもしれないですよね。いや本当にねこのブンブンじゃ面白いですよね。明日の第9話どんな感じになるのか今からめちゃくちゃ楽しみですということですね。今日はねこの辺で終わっておきましょうか。また次の動画でお会いいたしましょう。ほなチャンネル登録と高評価をするまふ。これからはまふんとずっと一緒まふ。もうニヤニヤチャンネルから逃がさないまふ。Cute!